どうも、エルザです。それでは、ファイアーエムブレム風化節約やっていきたいなと思います。今回は、煉獄の谷アリルですね。アリル奇襲戦やっていきたいと思います。一行は煉獄の谷アリルに向かった。友軍と合流し、遠兵を引き取る。それだけの安全な行軍のはずであったが、その目論見は儚くも崩れ去ることになるということで、早速、メインクエストやっていきましょうかね。王国軍より援軍の打診を受けたロドリグは兵員の引き渡しを承諾。援軍と合流すべく王国軍の面々は煉獄の谷と呼ばれるアリルを目指す。やはりそう何度も来たいものではありませんな。この谷はファーガスはもともと寒い土地ですから、この暑さにはどうもなれないというか。歴史には気候が勝敗を分けた戦いもある。つっても暑いもんは暑いしな。そうよね、はあ、こればかりは気合でどうにかなるものでもないし。体力はまだ持ちそうですかな。まさかこんな場所だとは。この環境ゆえ、かつては修道士の修行場とされたこともあるそうですよ。アリルは女神様の怒りによって生まれた土地だとも言われています。女神の怒り。この谷は女神様が堕落した人間たちに裁きを下したその名残と言われています。かつてこの周囲に広がっていた森は天より降った光の柱によって焼き払われた。その伝承から炎によって罪を焼き清める煉獄という考えが生まれました。愚かな話だな。犯した罪がそうたやすく消えるはずもない。ええ、それに聖典にも神話にも煉獄の記述はどこにもありません。ですがすがるしかないのです。己の罪に向き合えぬ猥小な人間は。それにしても暑くてもうダメかも。さっきからおかしなものが見えるわ。ほら、あの岩山のあたり、なんだかたくさん人がいるみたいに見えるけれど。いえ、お待ちください。どうやら幻の類ではないようです。あれはロドリグ殿の陛下。いや、だがあの旗はまさか。ローベの旗だ。メギツネにへつらいファーガスを帝国に撃った。抜かりました。患者が潜んでいたのでしょう。迎え撃つか、ロドリグ殿の到着を待つか、ご判断を。判断も何もない。殺しに行く手間が省けただけだ。国を撃った。言葉の通りだ。それにあそこに見える獅子の旗、あの男と言葉を交わそうなどと考えるな。無駄だ。ええ、こればかりは殿下の言う通り、対話でどうにかなる相手ではありません。皆様すぐに迎撃準備を。さあやっていきましょうか。まずは準備していきますかね。持ち物は、あ、そっか、修理しないといけない感じか。いらっしゃい。さあね、修理も今一旦鋼と鉄を使ってる感じだけど、どのタイミングで銀使おうかって感じなんだよね。まあまだ鋼でどうにかなってるんで、ありがとうございます。ちょっと回数重視でいこうかな。ああそうそうそう、騎士団も保留と補充しないとね。
いや、若干プレイ自体久々なんでね、うまくいくかちょっと心配なんですけどね。あとはユニットはディミトリがいると。んじゃセーブしてやっちゃいますか。さあ今回敵将の撃破と。煉獄の谷、騎士としての人生を締めくくるには格好の土地かもしれんの。まあ、あの若造ばかりの小勢にわしを殺せればの話だ。獅子の旗を掲げるあの将はグエンダル殿、ローベ家に仕える老騎士です。主命ならば無意味な戦さえ厭わない男。交渉の余地は皆無でしょうね。アリルは本来人の寄りつかぬ危険な土地、あちこちから炎が吹き出してきます。煉獄の炎は命ごと罪を焼くわけだ。女神に裁かれたくなく注意することだ。んー、じゃあやっていきますか。左いきなり弓兵がいるのか。先に下片付けて上に行く感じか。戦場を広く見なくては。まあ、とりあえず様子見やね。よし、勝てたね。さあ始末はできた。残り3体どう始末するかやね。まあ、普通に弓で、いや回復の方が賢明か。特効薬ね、めちゃくちゃ便利だよね。さあ、あと一人。弓だと相打ちか。槍だね。いや、剣でもいいか。彼らの死を無駄にはしない。さあ様子見して、この後どう動いてくるかだよね。ディミトリア下げよう。さあこの辺りまで進んだらどうなるか。ああ、武器が剣だからか。一旦弓だね。いや、剣でいいか。ちょっと確実に潰しつつ。さあ奥が動いてきたと思ったら来たね。さあロドリグもか。若干ムービー飛ばした気がするが、とりあえずロドリグの方向かうか。ああ、何か弓にし忘れたけど大丈夫でしょ。なんか危なさそうな雰囲気がするな。さあこれでどうなる？まあ、ダメージは入ってるよね、やっぱね。さらに削れたか。これロドリグどうするかだな。王国兵は簡単に倒せるとして、下が気になるな。ディミトリン砲にちょっと動いてるんだよね、さっきから。
っぱダメか。なるほど。ってことはそうだね、ロドリグが単性なのか場所なのかちょっと気になるな。まあ戻すか。最初の動き方もちょっとあんま良くなかったかもね。煉獄のアリルは煉獄の炎。じゃあ気を取り直して、リーグやってきたね。こっからやね。ガルムマクにまで患者を潜ませていたか。おお、パーガスの盾が現れよったか。若造どもより期待できそうじゃな。さあとりあえずウェンデルをさっさと倒しに行きたいところだけど、まあダンスってことで考えると、死を無駄にはしない。あとはあれなんだよね、ロドリグの乱数か。うまいこと引けるかどうかでかいんだよね。回避と敵の殲滅と両方うまくいくかな。どうだろう、まあ、こっちは装備はね、そこまで気にしなくていいと思うんだけど、何かとちょっとこいつ心配なんだよな。お、いいね、いい感じのが今引けたね。どうせ倒せないの考えると、よし、勝てたね。倒して、で次はロドリグの元に急ぐか。下で引きつけたら来るかな、2体。あー、やっぱ倒しきれないか。お、避けたね。さあ倒して、遅れんじゃねえぞ。皆を導かなくても。さあ始末する。で近づこうか。さあ中央は上に、あ、集まってきてるね。悪くはないな。ただ下が動き始めたかな。まあディミトリの位置的にはまだ問題なさそうな気はしてるんだけど。ああ、増援、牢獄。ああ、結構攻めるね。護衛2枚に関しては全然いいんだけど、やっぱロドリグが行くとな。あ、始末先に行った方がいいのかな。一応敵将の撃破だよね。攻撃届かないしな。届かないってなるとやっぱ彼らの死を無駄にはしない。ああ、こんな感じか。じゃあ倒して前に出ますか。でディミトリを、まあ、一旦このままで様子見よう。あ、弓にしとけばよかったかな。来たね、意外と。反撃はしたけど、これで戦況が動く。さあこっからどう動くかな。あ、上来たね。じゃあディミトリアの位置で OK。さあロドリグが下がって倒せない。
さあどう動くべきか。倒せない、むしろこっちが不利だね。いやーリーモンフィン、私はクリティカルに頼るのもなんかちょっとどうかな。さあどうだろう。あ、やっぱ暗いよね。まあちょっと賭けやけんね。さあこの賭けが吉と出るか凶と出るか。よし、勝ちに、勝ちやね、賭け勝ったね。若造ども、礼を言うぞ。君命に是非を論じず従うは騎士の鑑。グエンダル殿、立派な男でした。もうただの死体だ。行くぞ、ロドリグが待っている。さあステージクリア、無事クリアですね。まあ2回目でクリアだったからまだよかったね。あら、ありがとう。お久しぶりです殿下。なんだ、存外元気そうではありませんか。そのイーグさん、お前も変わりないようだな。いや、これでも大変だったのですよ。王都でも逆賊どもと一戦交えましたしね。殿下が処刑されたって聞いたものですから、王都まですっ飛んで行ってみれば、跳ねた首も遺体も見せないなどとふざけたことを抜かすもので、つい。ギルベルト殿、本当によく殿下を見つけてくださった。そして貴殿にも礼を言わなくてはなりませんね。まあ元担任なので。いずれにせよ、あなたは我々の恩人だ。この礼はいつか必ず。それから、そう、フェリックス、お前もよく殿下をここまで連れてきてくれたな。まずはそちらの状況を聞かせろ、ロドリグ。ろくな話はありませんよ。王国の西側が帝国に取られたってのはご存知ですよね。ああ、聞いている。ファーガス公国とやらの話もな。なら話は早い。コルネリアの手際は敵ながら見事でしてね。あの政変で実権を握るや否や、早々に王都に帝国軍を受け入れ、軍を再編してこちらに兵を向けた。おかげで後手を踏んだ我々は防戦一方、厳しい戦いを強いられているのが現状です。もともとあのメギツネはそのつもりだったのだろう。もっと早く殺しておくべきだった。殿下、フェルディアはそりゃもうひどいありさまだそうですよ。火星に耐えかね暴動は絶えない。逃げ出した民は食うに困ってのたれ死ぬ。で、ここからは私の意見なんですがね、殿下。帝都ではなく王都に向かい、一丁逆賊をぶっ飛ばしてやるってのはどうです。そんなことをしている暇はない。帝都を落とし攻め滅ぼすのが先だ。いやいや、帝国や皇帝を討ちたい気持ちは私にもわかりますよ、痛いほどにね。ですが死んでしまった者と今を生きる民、大事なのはどちらだと思いで。黙れ。いや、黙れませんね。俺に、いや、死んでいった者たちに、あの女を許せというのか、お前は。いえ、許せとまでは言いません。ただ帝都よりも王都を優先すべきという話です。きっと陛下もそうしろとおっしゃるはず。私の悪友だったあのランベールならば。死者の言葉を安易に語るな。それは彼らの口を借りただけのお前の言葉だ。父上はあの女の首を捧げるその時まで無念と憎悪とに囚われたままだ。そして今なお
苦しみ続けている。こうして問答している間にもずっと我々はあなたを王にいただくため、あなたの決断に従いましょう。ですがね、殿下、世の中には復讐のために剣を取る、その力も余裕もない者たちがいることを頭の片隅に置いておいてください。ああ、そうだ。殿下、こちらを。これは正しき主の手に握られるべきものだ。アラドバル、かつて父上の振るった英雄の遺産。ええ、王都でコルネリアの部下から取り戻してきたものです。親父殿は軽く言うが、これを取り戻すのにどれだけの苦労があったか。ありがたく使わせてもらう。ギルベルト殿、一つ頼みを聞いてはもらえまいか。私もこの軍の陣列に加えていただきたい。待て、猛録するには早いだろう、親父殿。言えば、領地はどうするつもりだ。ま、こんなこともあろうかと、領内のことは弟に託してきた。信頼のおける男です。私は陛下との亡き友との約束を果たさねばならないのでね。ええ、10年近く前に交わした古い約束ですが。さあ殿下、共に帝国を打ち滅ぼしましょう。我々も協力は惜しみません。それが王国を救う方法だと、あなたがそうおっしゃるのならば。我々の目的は帝都アンバルの制圧、敵の本拠を直接狙うというわけですな。ところで、あなたはフォドラの地理に詳しい方で？いや、全くなんで自信はない。王国と帝国は険しいオグマ山脈で隔てられているんですよ。かつて聖者セイロスが山脈を越え、蛇王ネメシスと争った伝承がありますが、大軍を引き、あの切り立った山を越えるのは容易なことではないんです。我々が帝国へと攻め入るには、山脈の東西どちらかを回るしかない。東が良さそうだけど、どうだろう。あえての西、まあどっちでもいい気がするんだけど、まあ、西にしときましょう。それは難しいかと。なりせ王国西部はすでに帝国の支配下に置かれていますから、そうなればやはり通るべきは東、同盟領を通過する経路でしょう。同盟は今帝国につくか否かをめぐり、その勢力を二分した内紛状態にある。新帝国派の筆頭はグロスタール家、光線派の筆頭は名手を務めるリーガン家。彼らの内輪もめに乗じ、我々は山脈伝いに同盟領ミルディン大橋まで投進します。もうミルディン大橋、初めて聞いたような気がする。同盟領と帝国領を分かつアミッド大河には大きな橋がいくつかかかっていますが、そのうち最も修道院に近く規模も大きい橋がミルディン大橋ですね。5年前グロンダーズ呪術戦の時に、あなた方はこの橋を通過しているはずです。そうでしょうね。ですが西側を通過するよりはまだ現実的です。となると、今我々がすべきことはリーガン家に協力を求めることでしょうか。リーガン家と協力する、光線派の筆頭リーガン家の名手クロード、敵の敵は味方というではありませんか。リーガンにグロスタールの兵を引きつけてもらうということか。ええ、橋を落とすことでグロスタールは帝国からの支援を受けられなくなる。クロードのような知恵の回る男であれば、こたびの要請に応えぬことはないでしょう。で、うまくミルディン大橋を制圧し帝国侵攻の足がかりを得た後は、グロンダーズ平原を通過し帝都へ向けて南下する。あの、もし挟撃されたら
その時は同盟の人たちとも戦わなきゃいけないんですよね。ブロスタールといえば、ローレンツは元気かしら。会えるとしても多分敵同士だよ。私は正直会いたくないな。顔見知りを切りたくないのならその顔を見ずに切ればいい。そうだろ。ああそうだな。覚悟を決めろ。殺す覚悟。蒼月の章、古月の節、バラ色の大河。煉獄の谷アリルにてロドリグと合流を果たし、フラルダリウス家の兵力を加えた王国軍はいよいよ帝国領への侵攻に動き出す。一部が廃墟になったとはいえ、この修道院は変わらんものですな。私も若い頃はここの士官学校で学んだ。訪れるたびあの頃を思い出します。こんな夜遅くにどうしたんです？そうでしたか。もしよろしければ少しばかり話に付き合ってくれますかな。ありがたい。ではこちら失礼しますよ。私の上の息子は出来が良くてね、15歳で騎士の叙任を受けた。せがれが陛下から剣を授けられた時のことは今でも鮮明に覚えていますよ。死にました。9年前にダスカーでね。城に帰ってきたのは剣と鎧だけだった。あの時はフェリックスに悪いことを言った。あれが私を嫌うのも道理ってもんです。どれほど嘆いても死者は戻ってこない。その言葉を聞く術なんてどこにもない。だからこそ彼らの存在は呪いのように今を生きる人間を縛りつけるんです。彼らを大切に思えば思うほどがんじがらめになって苦しむことになる。私は今の殿下を愚かだと叱ってやれるほど強い人間じゃない。気持ちはわかるけどっていうところかな。ええ、我々もこの戦争が始まってから数えきれぬ将兵や民の死を見てきた。あの方、ファーガスの未来を頼みますよ。ま、任せときなさい。おお、なかなか肝の据わった御仁だ。セイロス教団を背負って立つだけある。何、王都を取り戻せたとかなんだとかそんなことを言うつもりはありませんよ。貴殿には最後まであの方の復讐心を否定し続けてやってほしい。それだけです。さて、リーガン家からの承諾も無事に得られたことだ。あとは出立するのみです。グロスタール領を抜けミルディン大橋を突破すればそこはもう帝国の領内。どうです、覚悟は決まりましたかな。そんなもんですよ、戦争なんてのはね。士官学校でルーベンクラッセを受け持ったのが貴殿でよかったと思います。本当にね。さあ、クラスチェンジしましたね。マスターロードということで、これも悪く、
まあ、ちょっと基礎体力が上がったというか、本当ちょびっとだね。さあこれ今後どう影響するかというところですが、今回ここまでにしたいと思います。まあ、次回3月31日の、メインクエストからやっていくことになるかなと思いますので、楽しみにしておいてください。ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。